人、物、金をテキサスへ。 CCIM のルークです。5月14日の私の動画で、仮想通貨で米国をリードするテキサス州というお話をさせていただきました。6月5日にテキサス州のアボット知事が、テキサス州でブロックチェーン暗号資産を発展させるための法的枠組みを構築する法案に署名したとツイートしました。彼はブロックチェーンはテキサス州が関与すべき活況を呈している産業ですと私はテキサス州でブロックチェーン産業を拡大するためのマスタープランを作成するための法律に署名したばかりですと説明しました。具体的に申しますと、テキサス州のこの新しい法律というのは、ブロックチェーンや、デジタル資産ですね、これに、商法をより適用させるため州の統一商法典 UCC ですね、これを改正して暗号資産を正式に定義し、そして個人や企業に暗号資産を投資するための法的環境を提供するものということです。これを受けてですね、テキサス州の銀行局は6月10日にテキサス州公認の銀行に対して暗号資産、仮想通貨ですね、これをカストディを行う許可を与えました。カストディというのは銀行が投資家の代わりにこの資産をですね、保有したり管理することを言います。これはアメリカの他の州に一歩先を行く認可というところで注目されています。そんな中、テキサス州のスーパーマーケットチェーン HEB でこの度、こういったやっぱビットコインなどですね、30種類以上の暗号通貨が扱える ATM が設置されることになりました。この30種類以上の中にはイーロン・マスクが推している例のドージコイン、これも含まれています。この ATM は、コインクラウドっていうですね、ラスベガスにある会社が、今回ですね、この HEB で、29店舗、ヒューストンを中心とする店舗なんですけども、そこに、設置するということです。この、コインクラウドは、こういった暗号通貨の ATM 専門の会社で、今ですね、一応アメリカの47州、そしてブラジルに ATM を設置しています。このコインクラウドにとって、今回のこの HEB の店舗導入というのは台数にして2000台目になるそうです。最近引き合いが多くて、過去6ヶ月をかけて750台の ATM を設置していったそうです。どうやって使うかというとですね、専用のアプリがありまして、そこに暗号通貨ウォレットを作成するんですね。でそれを ATM に、ログインしてですね、通貨の取引ができるようになるということです。つまり、そういったスーパーに行って、自分の持っている、仮想通貨、例えば今例えばゲームでもですね、いろいろとこう仮想通貨が稼げるようになってますけども、そういったものを現金として引き下ろして、でそれをスーパーで買い物に使えるということなんですよね。なかなか仮想通貨をこう現金に変えるというのが、手軽ではなかったんですけども、スーパーに行ってもう ATM の機械の中に機械からですね、現金が押されるということはすごいことだなと思います。これからですね、そうやってどんどん仮想通貨が広まっていき、しまいには本当に現金がなくなる、キャッシュレスの時代が訪れるんだなということを必死と感じます。テキサス州は前にもお話したように、こういったビットコインなどのマイニングですね、今メッカになりつつありまして、最大手の中国の会社はじめ、
まあ、いろいろな大手企業がテキサス州でそういったマイニングの施設を作っています。まあ、広大な土地が割と手軽に取得できるっていうのと、あとまあ電気代が安いので、こういったマイニング事業にとっては最適の場所だそうです。まあ、テキサスの新しいですね、新たな産業の柱となっていくと思われます。以上、テキサスのルークでした。チャンネル登録よろしくお願いします。